思えば最初に1回引いて以来爆死を続けているから 4.25% まで上がってるじゃないか。ねえ、大変だね。皆さん、これがあれですよ、限界突破の辛さってやつですね。最初はなんか個体値自分で分かるぐらいは引こうかなって思ってたんですけど、これだったらもうピックアップ確保しても撤退でいいかもな。出ないもんな、十突なんて無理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 。財布が死ぬ、もうすでに死んでるもん私。なのになんでお前白引いてんのって。さくらがまだ揃ってないからですよ。煙、はい来ました。さくらの匂いがするね。これさくらのブレスですよ。これ違った、まあ似てるような気はします。はい、なんか思ったより出ないというか、今回もうね、出たとしてもユリア確定なんだよね。フラリーネよく出てくんな。さあユリア出てきてしまうのか。別に出てきてもいいぞユリアなら。ニノちゃん欲しいからね。ニノちゃんとバートルという目当てが、なんでみたいな感じですけどね、メンバーが。フレデリックはな、わかんないわかんない、強そうなんだけどね。もうロードしてんじゃん。ダメでした。やばいなダメですよ、賛同画面すでにお通夜の空気、これはよろしくない。おっと皆さん、お待たせしました。この暗い空気をね、もう最後にこれ AE 君たちをもう撫で回して終わろうね。よし、頼む、 AE 君が欲しい。ミニスカ、ミニスカ、ミニスカ、ミニスカっぽいけど違うミニスカなんかすごい硬そう、違う。動画君なんかすごい今回主張してくるね。絶対に追撃されるマンとか最初に言ったこと根に持ってんですかね。仕方ないじゃん、勇者装備なんか持たされた君が悪いんだよ。あーレイ君、はい、牙特攻でしたっけ。なんで馬ユニットがまだそんなに強いに出てないし、エフラムエイリークがなんか馬じゃないっていう話を聞きましたが、実際知らんけど馬じゃなかった。おーびっくりしたびっくりした。なんか服装のさ、長さ短さの感じがEリークのそれだから、煙出なくてもちょっとなんか集中力がよそにいってると ふわっとなる気分が。ちょっと待って、だいぶ引いてないんだけどさ、だいぶ引いてないんだけど。おっしゃ来たぜ、撫で回すぜ。こんにちは、戦いは好きではありませんが治療の杖が使えます。はい、こんにちは。リアクション薄いでしょ、もう死んでるもんなだって爆死してんじゃん、もう遅いんだよ喜ぶタイミング。もう出るやろみたいなタイミングで出られてもね、ごめんなさいねリュクさん、歓迎するよ。不思議ですね、あなたといると胸が温かくなります。胸が熱くなるな、なるほど、つまりどういうことだ。初対面にこんなこと言われるってね、多分ね、誰に対してもこういうこと言ってるんですよ。あなただけですとかね言っといて、実はみんなにやってるっていう、で後でバレてちょっと揉める感じの女性だなこれは。はい、でこれ速さをサポートするのか。引き込んで敵、有利な敵に殴りかかって持ってきてなんかって感じなんですかね。ターン開始時かってことは、 AD 君のそばにいたら速さ4と力3のブースト得られるのか。よくわからん、よくわからんけど、ステータス的にはこれどう見ても攻撃高そうっすね。速さ低いんじゃね、速さ9の子じゃないよね、顔が。顔的には速さ11までありそうなんだけど、まあ一応ピックアップの確率上がってるんで、最後の緑も引いておきます。ユリアかもしれないからね。ユリア2のバートル、ユリア2のバートル、どれでもいいよどれでもいいよ。えレイバン君、まあ最近の流れを変えてくれたのでよしとしますか。回り込みか、なんか本当サポートですね。なんかリセマラとかでなんか狙ってがっつり攻略していくっていう感じじゃないな、サポートの感じか。うん、まあ余裕があったら手にしてみてはって感じですかね。では、次回エイリーク以外だと、あとセリスと、あとエフラムかね。セイマプレイしている方はご存知の通り、エフラム君の成長率の凄まじさ、そしてクラスチェンジしてからの上限の低さゆえに、なんやかんやなんか無難なロードに収まってしまうあの感じ、再現されているかどうかに期待したいところですね。ありがとうございました。